きな人と二人きりになって体の関係になったという時、その場の流れで関係は持ったけれど、女性の本心、自分のことを本当のところどう思っているのか気になりますよね。そこで今回は、行為中に女性が本命男性にしかしない脈ありサインを7つご紹介していきます。男性からすると意外なものもあるので、女性の本音が気になるという方はぜひ最後まで見てくださいね。それでは早速やっていきます。まず1つ目は、たくさんキスをしてくれるということです。恋をしている最中、もし女性がたくさんキスをしてくれるなら、それは脈ありである可能性が高いです。男性ほどではありませんが、女性にも性欲はあります。お酒に酔っていたりとか、ちょっと気持ちが沈んでいたりするときに、つい誰かを求めてしまったりということがあります。ですが、キスとなると実は話が別です。女性の中には本当に愛した男性にしかキスできないという人も多いんです。性欲から生まれる行為は本能なので、一度スイッチが入るとそのまま最後まで行ってしまうことが多いですが、キスは理性が働くので、行為に進もうとしても女性の中にはキスは嫌となることもあります。行為ができたとしてもキスをさせてくれない場合は、残念ですが現段階での脈はないと言えるでしょう。一方、キスを受け入れてくれたり、女性の方から積極的にキスをしてくれる場合は、彼女はあなたに夢中になっている可能性が高いです。好きな人と交わすキスは全身が熱くなり、女性は幸せを感じます。愛情から来る心地よさを得られるのは、愛している男性だからこそなんですね。気になる女性との行為中、彼女がキスを求めてきたら、ぜひ受け止めてあげてくださいね。2つ目は、あなたがしたいプレーにも応じてくれるということです。あなたに対する愛情があるなら、女性はあなたが要求するプレーにも心よく応じてくれることが多いでしょう。もちろん、あまりにもハードな内容なら応じてくれない可能性もありますが、応じてくれることが多いなら、それは彼女があなたを愛しているからに他なりません。男性と同じように女性にとっても理想のセックスというものがあります。それを一旦置いて、男性の欲求を満たすためにあなたの欲求に応じてくれるとしたら、それは彼女の愛情と優しさから来るものです。つまり脈ありだからこそ応じてくれるんです。行為が終わった後、男性の中にはこの子結構大胆なんだなと感じることがあるかもしれませんが、彼女は彼女なりにあなたの要求に応じようと頑張っている可能性もあります。当たり前だと思わずに、ありがとうとか嫌じゃなかったと気遣う気持ちを忘れずにいてください。感謝の気持ちを伝えることで、彼女もよりあなたに対して愛情を持ってくれますよ。彼女がたくさん尽くしてくれた後は、あなたも何してほしいと彼女に聞いて、彼女がしてほしいことをしてあげてくださいね。3つ目は、お互いの快感を大事にしてくれるということです。男性でも遊び目的で女性と体だけの関係になる人はいますよね。実は女性の中にも、ただ単に性欲を解消したいという理由で男性を求めている人はいます。そういった女性の行為には特徴があります。それは自分本位になっていることです。つまり、自分さえ気持ちよくなればそれでいいので、相手が気持ちいいと感じていようがいまいが、どっちでもいいんです。ですが、相手の男性に対して愛情がある女性は違います。行為中、どうしたらもっと気持ちいいと聞いてきてくれたり、キスをしてきたり、あなたに愛情を持って尽くしてくれます。これはあなたのことを異性として大切に思っているからです。行為をする前から、キスはしないからなどと告げられてしまう場合は、残念ながら脈はないでしょう。彼女はあなたとの行為中、あなたのことを気遣ってくれていますか？脈ありかどうか気になる方は、こちらもぜひチェックしてみてくださいね。4つ目は、行為中に演技をするということです。これはちょっと意外かもしれませんね。行為をしている女性があなたのことを好きな場合、その場の雰囲気を高めるために気持ちいいという演技をすることもあります。演技をするのなんてやめてほしいと思う男性もいるかもしれませんが、女性は無理をしているというわけではなく、もっとあなたに喜んでもらいたいとか、自分のことをもっと愛してほしいという気持ちでしています。実際、女性が行為中に感じてくれていたら、男性は嬉しく思いますよね。それが女性にはとても嬉しいことなんです。また男性に喜んでほしいという気持ちでしてくれる演技は、脈ありの証拠でもあります。演技ではなく、本当に気持ちよくなってほしい男性は、どこが気持ちいいと優しく聞きながら触れてみてくださいね。5つ目は、ぎゅっと抱きしめてくるということです。おそらく多くの男性にとって、セックスの目的というとオーガズムだと思います。
女性にもオーガズムはありますし、心地いいものですが、女性が男性との行為で大事にするのは、肌と肌が触れ合い、男性のぬくもりを感じることです。女性は好きな男性のぬくもりを感じると、安心感や愛されていると実感します。だからこそ好きな男性との行為で女性はたくさん男性を抱きしめるんです。行為をしている最中、女性があなたに抱きついてきたり、肌を寄せてくることが多いなら、それは彼女からの愛情表現である可能性が高いんです。そんな時はあなたからも彼女をぎゅっと抱き寄せてあげてくださいね。行為ではお互いに気持ちよくなることも大事ですが、好きならなおさら抱きしめたり、頭を撫でたりして愛情を伝えることも大事です。彼女のことを大事に思っているなら、ぜひこちらも心がけてみてください。6つ目は、気持ちいいと気にしてくれるということです。相手を大事に思っていればいるほど、行為中気持ちよく感じていてくれているかは気になりますよね。もちろん女性もそう思っています。好きな人に気持ちよくなってほしいからこそ、行為中は気持ちいいと聞くことが増えます。もしいつも聞いてきてくれるなら、十分脈ありだと言えるでしょう。一方、特に何も聞いてこない女性は何とも思っていないということが考えられます。こちらも脈ありかどうか判断しやすい基準なので、気になる方はチェックしてみてくださいね。7つ目は、行為が終わった後もあなたを抱きしめてくれるということです。賢者タイムがある男性はよくわかると思うのですが、行為が終わった後、男性の中にはそれまでの快楽がスッとなくなり、タバコを吸ったりとかシャワーを浴びる人もいますよね。実はこの賢者タイム、男性ほどではありませんが、女性にもあるんです。特に女性は脈なしの場合に、この賢者タイムが訪れやすいと言われています。行為が終わった後、すぐにシャワーを浴びたり着替えて帰り支度をしている場合は脈なしである可能性が高いです。一方、行為が終わった後でも肌を近づけてきたり、手を握ってきたり、抱きしめてくる女性はあなたに気持ちがある証拠ですね。だからこそ、少しでも長くあなたの近くであなたに触れていたいと思っているんです。脈ありかどうか気になる方は、行為後の女性の行動も観察してみてくださいね。女性が甘えてきた時は男性からも答えるようにしましょう。行為中の女性の脈ありサイン7選ということでまとめると、1つ目はたくさんキスをしてくれる、2つ目はあなたがしたいプレーにも応じてくれる、3つ目はお互いの快感を大事にしてくれる、4つ目は行為中に演技をする、5つ目はギュッと抱きしめてくる、6つ目は気持ちいいと気にしてくれる、7つ目は行為が終わった後もあなたを抱きしめてくれるということでした。はい、いかがでしたか？女性との行為では様子を観察することで脈ありか脈なしかがわかります。ご紹介した7つのポイントを押さえることで、より女性の本音を知ることができますよ。女性の気持ちが気になる方は、ぜひ参考にしてみてくださいね。はい、今日も圧倒的モテ男にまた一歩近づきましたね。この動画がためになったという方は、いいねとチャンネル登録お願いします。概要欄から LINE でモテ度 AI 診断やってるので、お友達になってくださいね。